包丁で切る時もこう音がするぐらいまでカリカリに焼けてます。こんにちは。今日はカツオのたたきをやろうと思っています。うちのお店の独自のやり方のカツオのたたきでして、焼くところがちょっと特徴的です。でちょっとね変わった焼き方をします。それともう一つは最後お作りのようにこう引いていくんですけど、その時の音をぜひ聞いてください。非常にちょっとこう食欲のそそる音をしますので、ぜひゆっくりとご覧ください。まずカツオを半分、今日は半分使うんで半分切って、でこの血合いの骨と、血合いの部分を外します。スーパーなんかだとつけっぱなしでたたきにするんですけど、割とねちょっと臭みみたいなのがあるんで、ここは丁寧に外します。でなるべく皮目に近いところに串を刺して、でこれを焼くんですが、いきなり炎では焼かないです。わらの上にちょっと炭ちょっと置きまして、軽く仰いで、この上にまたわらを置きます。でこれの煙が出てくるんで、これをこうかけるんですね。こういう状態で、この時点では火は通らないです。しっかりと身にまず煙をかけてあげます。これでちょっとこう燻製のような香りをつけてしまいます。しっかり煙をかけてから、今度もうちょっと火を仰いで火をつけます。この辺から火がついてきます。皮目から入れていきます。
かなりしっかり炙っても火が通らないんで、この時点でしっかり皮を焼いてあげます。この時に身から皮の周辺から出てくる油でまた炎が上がりますんで、その皮から出てくる油でもうちょっと身を焼きます。これぐらい焼くと皮からにじみ出てきた油で炎に炙られて唐揚げのような状態にこうカリッと焼けます。身の方は軽く焼く程度でもいいですね。これぐらいで。皮がこうパリパリに包丁で切る時もこう音がするぐらいまでカリカリに焼けてます。このパリパリに焼けてる皮の音が非常に食欲をそそります。うちの店はこの皮のパリパリを大事にしたいんで、水に落とさずに焼きたてをそのままカットしてすぐお出しします。盛り付けも割とシンプルすだちの絞り汁と、お塩とネギ、刻みネギお塩、淡雪塩とちょっと塩味の柔らかい塩ですね。これをまんべんなくかけて、でこの上からすだちを絞って食べていただきます。